スタジオトゥーン。まず、編集のプリファレンスから、スタジオトゥーンをインポートし有効化してください。N キーを押してタブからスタジオトゥーンを選択します。ターゲットを追加するコレクションを選択し、ターゲットとカメラを作成ボタンをクリックします。次にお好みの距離を設定します。トゥーンプラネットの販売セットにはこのようにシーン用のオブジェクトがあるので選択し、ターゲットを選択物へ移動ボタンを押してください。簡単にシーンを切り替えられます。通常のオブジェクトを選択しても移動できます。0キーでカメラ視点に切り替えて確認します。全42方向のプリセットからお好みの角度を選べます。最後にフリースタイル設定から線画の設定をして書き出してください。トゥーンプラネット